皆さんこんにちは。リアルな日本語ビデオポッドキャストのお時間です。私は日本語コーチのしおんです。このポッドキャストでは日本語を勉強している皆さんに向けて日本文化や日本語について、そして私が日々感じていることなどをリアルな日本語でお話をしています。はい。ということで、今日も本題に入る前にちょっと紹介したい商品があるんですけれども、これいつもに紹介コーナーしてるんですけど、特にね、案件とか PR のためではなく、私が本当にいつもね、好きで買ってるものとか愛用してるものをちょっと紹介したいなと思ってやっているコーナーになります。はい。いつかね、スポンサーの方がついたら嬉しいななんて思ってるんですけど、はい。こんな感じですね。じゃあ今日紹介するのは、そろそろね、暑くなってきたんですよ、日本は。なのでめっちゃこれ必須で、私も去年めちゃくちゃ使ったんですけど、ハンディファンですね。こちらになります。はい。これ去年買ったものなんですけど、ハンディファンですね。ここにボタンがあって、押すと風が吹くっていう感じになっています。で、これはフランフランって皆さん知ってますか？結構日本ではすごく人気な雑貨ブランドなんですけど、フランフランで購入しました。はい。これね、めっちゃ気に入っていて、4段階にこの風の強さを変えることができて、私はいつも暑い時はもう最強の風でいつも浴びています。皆さんの国は夏は暑いですか？私はね、去年から沖縄に引っ越してきたので、沖縄はね、めちゃくちゃ夏が暑いんですよ。そして夏がね、長いんですよ。すごくね、それが気に入って引っ越してはいるんですけども、暑いと、やっぱね、汗が出てきたりとか嫌じゃないですか。そうなった時にこういうのをハンディファン持っておくと、いつでも涼しい風を浴びることができて、めちゃくちゃ愛用しています。もう去年からめっちゃ愛用してる。例えばなんか外でお出かけする時とか、海に行く時とか、やっぱ暑いじゃないですか。もう外出ただけでも汗だくになっちゃうぐらい沖縄めっちゃ暑いので、てか日本の夏ってめちゃくちゃ暑いので、はい。なのでこれめちゃくちゃ使っています。で、これはタイプ C の充電器で充電することができるので、充電式になっています。なんかこれもね、ついてたんだけど、台座かな？多分テーブルにこうやって置けるようになっています。はい、2ウェイみたいな感じですね。持ち運びもできるし、机の上にこういう台を置いて、これを乗せて、机の上でこうやって涼しいみたいな感じできますね。これほんと毎日使っていて、クーラーをつけるほどじゃないけど、ちょっと暑いなーって思う時とかに、私は机の上に置いて、こうやって、はい、風を浴びています。めちゃくちゃおすすめ。結構日本に来たらたくさんこういう商品売ってると思うので、ぜひ、はい、夏に来る方いたらですね、ハンディファンおすすめです。はい。実はここの台座みたいな部分にもタイプ C の充電器が挿せるようになっているので、この充電器みたいなものに挿しながら、充電することができて、めちゃくちゃ便利です。はい。で、この多分ストラップかな？このストラップは別売りでした。同じフランフランで買ったんですけど、別売りで私はこの白いハンディファンに白いストラップをつけています。長さの調整とかもできるし、やっぱり荷物増やしたくないから、こうやって肩にかけたりとか、で、このまま、こうやって風を浴びることができるので、めっちゃ便利です。はい。ぜひ皆さんも日本に来たら購入してみてください。私の本当に毎日持ち歩いてる夏の必需品になります。はい。ということで、今日本はというか、私が住んでいる沖縄はもうめちゃくちゃ暑くなってきて、もう夏って感じです。皆さんの国はどうですか？まだ寒いところもあるかな？なんか1週間前かなに、ニューヨークの生徒さんとオンラインレッスンした時に、ニューヨークのもっと北の方で雪が降ったっていうニュースを聞いたよって聞いて、雪？みたいな。もうその時5月の後半とかだったのに、5月の末に雪が降るなんてと思ってすごくびっくりしました。
私も実は北海道出身、日本の一番北の北海道出身なので、5月に雪が降るってことは体験したことがあるんですけど、さすがに5月の末にはもう雪がなくなっていたので、びっくりって感じでしたね。皆さんの国ではどうですか？もう結構暑くなってきたのかな？どうでしょうか？そう、最近日本ではね、6月になって、梅雨と呼ばれる時期に入ってきました。梅雨のエピソードはね、ちょっと前回ぐらいの時にお話ししているので、よかったらこのエピソードも聞いてみてほしいんですけど、そう、今沖縄は梅雨明けっていう風になっていて、梅雨がもうなくなった？雨のシーズンじゃなくなって、毎日晴れが続いています。ただこのメインの、日本の本州と呼ばれる部分ですね。そこは多分6月から1ヶ月間くらいかな、梅雨の時期になるかなと思います。はい、なので6月に、旅行に来る予定のある方とかは、雨が降るかもしれないので、カッパですね。カッパとか、傘とか、持ち歩きできるような折りたたみ傘とかがあると、とても便利だと思います。今日はね、テーマをあんまり決めていなくて、実は私、1週間前かな、地元の北海道に帰ってたんですよ。ちょっとあることがあって、ちょっと帰ってたんですけど、9日間くらいかな？そう。1週間以上ね、北海道に滞在してたんですよ。久しぶりに帰ったんですよね、私。3年ぶりぐらい、そんなに経ってないか、2年ぶりぐらいに、北海道に、帰ってきたんですけど、やっぱ北海道もいいとこだなって、改めて思いましたね。はい。私の地元は、とってもね、美味しいものがたくさんあったりとか、自然もたくさんある場所で、田舎なんだけど、すごく自然もある場所で、美味しいね、料理屋さんとかもたくさんあって、地元に来たらね、絶対に食べ過ぎちゃうんですけど。はい。友達とかにも会えたりとかして、ほんと久しぶりに友達にも会えたりとかして、よかったなーって思います。やっぱ地元に戻るって、たまに、やりたいなって思いました。はい。で、私の地元は、北海道の中でも東側の帯広っていう場所なんですけど、そこから多分皆さんも知ってるかもしれないんですけど、札幌っていう結構大きな、町があるんですよ。大きな都市があるんですけど、帯広から札幌までは、だいたい車で3時間ぐらいかな？高速道路を使って3時間ぐらいかな？の場所にあるんですけど、その札幌にもね、1週間くらい滞在してました。はい。札幌もね、皆さん行ったことある方いるかな？すっごいいいところで、食べ物ももちろん美味しいし、都会なので結構遊ぶ場所もたくさんあるし。で、私は今回ワーケーションっていう形で仕事をしながら、レッスンですね。オンラインでレッスンもやっているので、オンラインレッスンをしながら、北海道にワーケーションしていました。で、札幌はね、結構、私の地元とか、あと東京とかにも比べても、ホテルがね、安いんですよ。結構安かった。やっぱ時期が外れてたからなのかな？今ハイシーズンではないからなのか、札幌のホテル結構安くて、はい、なんかいい感じのとこに泊まってたんですけど、普通に東京とかに泊まるより半分以下ぐらいの値段で多分宿泊することができました。で、今回そう、ワーケーションって形で、コワーキングスペースに札幌っていくつかあるんですけど、すごいたくさん札幌にコワーキングスペースがあって、コワーキングスペースに行って、レッスンをして、みたいな感じの生活をしていました。うん。やっぱり旅をしながら、なんかお仕事できるっていいなーって改めて思いましたね。こうやって、パソコン一台でお仕事できるのは、すごくいろんなとこに行く選択肢も増えていいなって改めて思いました。はい。という感じですね。っていうこともあって、ちょっと2週間くらい動画投稿が止まっちゃっていて、本当に皆さん待っていてくれた方、すみません。そして待っていてくれた方、ありがとうございます。はい。という感じで、北海道にちょっと帰っていたので、ちょっと動画投稿できてなかったんですけども、また今日から再開をしていきたいなと思っています。はい。で、いつもね、私、台本をちょっと置いたりとか、話すトピックを決めて、結構カメラの準備をして、話し始めてるんですけど、今日はね、結構フリートークみたいな感じで、チャレンジをしています。私にとってもチャレンジをしています。で、最近ね、私何をね、頑張ってるかっていうと、実は毎日、今
教科書を作ってるんですよ。今デジタルで教材という形で、教科書のアプリケーションを実は今開発をしていまして、もうそれがね、結構なボリューム。やっぱ日本語を、文法をね、一から学べる教材作りたいなと思っていて、よく市販とかに売ってる教材いくつかあるんですけども、やっぱりレッスン、私も先生としてレッスンしているときに、なんかもっとこういう教え方したいなとか、こんなこと生徒さんが疑問に思うんだってことを反映された教科書ってなかなかないんですよ。はい。っていうのもあるし、もちろん PDF でデジタルデータとかは各教科書あるかなと思うんですけれども、教科書に直接書き込みをしたりとかデジタル上でパソコンの上からとかスマホのところから教科書に実際に自分で思ったことをメモしたりとか学んだことをメモするってことが、基本的にはできないじゃないですか。はい。だけど、やっぱレッスンをしていくときに、教科書にメモ的に直接解説を書いたりとか、生徒さんにたくさん問題を解いてもらってるんですけど、問題とかも直接入力できた方が便利じゃないと思って、で、そんな教科書がね、世の中にないんですよ。そう、だから、作っちゃおうと思って、実はね、1年半前から私、教科書をね、開発、オリジナルでしています。はい。もうそれがね、今、もともと旧バージョン、ちょっと古いバージョンの教科書を作って今いたんですけど、今ね、それをもっともっと新しくしようってことで、可愛くしたり、デザインを良くしたりとか、もっと使いやすくしたいなと思って、今アプリケーションの準備をしていて、これほんと正直に言うと、1日もう4時間ぐらいしか寝れてなくて、で、私ちょっと過去に私の仕事の紹介もしたポッドキャストがあるんですけども、私このレッスンとか教科書を作る以外にも別の仕事たくさんやってるんですね。日本語に関するお仕事なんですけど、例えばこのポッドキャストもそうですし、あともう一個先生を育成するっていうところ、日本語教師になりたい方とか、日本語教師としてもっとさらに生徒さんにもっとわかりやすく教えられるようになりたいとか、そういった生徒向けに、コーチとして私が育成をさせていただいてるんですね。で、そういうことも重なっていて、本当にやることがいっぱい本当にやることがいっぱいで、追いつかないっていう状態で、もう何を頑張るかって言ったらもう睡眠時間削るしかないなと思って、今本当冗談抜きで3時間から4時間睡眠で毎日頑張っています。でもね、本当に、私はこれを自分で自らやっているっていうところと、早く届けたいんですよね、教科書。本当にいいものができてきてるんですよ。なので、もう日本語を今から勉強したい方とか、これから始めたての方はもちろんだし、中級ぐらいの生徒さん、例えば文法はある程度わかるようになってきたんだけど、実際に日本人と話すときにうまく出てこないって結構たくさんお悩みあるかなと思うんですよ。そういったことを解消できる教材とかも日本語の教科書ってめっちゃ少ないし、それをどうにか私が開発してオリジナルでやりたいなと思って、今めっちゃくちゃ頑張っています。はい。なのでちょっと元年クマとかできているかもしれないんですけど、気にせず、はい、いてくれたらなと思っています。至って心は健康なんですよ。体もね、意外と健康というか元気で、風邪もひいてないし、全然大丈夫なんですけど、ほんと睡眠時間だけが今足りない状態で、でも、今すごく夢中になることがあって、これを絶対にみんなに届けたいって思って毎日やってるから、ゾーンに入ってるんですかね。なんかわかんないけど全然眠たくなかったりするんですよ。そうだから毎日ね、ちょっと頑張ってはいるんですけど、とはいえね、毎日頑張ると言っても、私は自分にご褒美がないと頑張れないんですよ。そう、なので、たまにね、スターバックスに行ったりとか、おしゃれなカフェに行って、ほんと美味しいコーヒーを飲むだけでほんと幸せなんですよ。そう、だから今日もね、この後、カフェに行ってコーヒー飲みに行こうかなと思ってるんですけど、頑張ったご褒美みたいなのがね、ないと頑張れないんですよね。うん。皆さんはどうですか？ご褒美がなくても頑張れますか？どうですかね。
私はね、ご褒美がないと頑張れないから、何か今日これを頑張るって決めたら、じゃあそれを達成できた時には、例えば美味しいコーヒーを飲みに行こうとか、ちょっと甘いもの食べようとか、そういう風にうまく自分にご褒美をあげています。最近ちょっとあげすぎちゃって食べすぎちゃってあれなんですけど、太ってきちゃったんですけど。はい。なので早くダイエットしなきゃみたいな感じなんですけど、でもね、頑張ってるからと思って食べちゃったりとかしますよね。はい。でもね、運動とかもね、実は最近やり始めていて、最近沖縄も梅雨が終わって晴れの日が続いてきたので、外を走ったりとか、散歩したりとか、あと友達に勧められた縄跳び。知ってます皆さん縄跳び。そう、よく、日本人の小学生とか、幼稚園の子供たち、保育園の子供たちって、よく縄跳び飛んでるんですけど、私もちっちゃい頃いっぱい飛んでたんですけど、大人になって久しぶりに縄跳びを買って飛んでみたんですよ。そしたら、もう、昔、多分子供の頃、ほんと、5歳とか6歳とか10歳の頃は、もう無限に飛べたのに、もうどんなに飛んでも全然疲れなかったのに、最近ね、縄跳びをやったんですよ。そしたらもう10回飛んだだけで、ってなる。どんだけ運動不足なんだって感じなんですけど、私やっぱり普段家で仕事をしてる。で、ずっとこの部屋にいるし、ずっとこの椅子に座って仕事をしてるから、やっぱ体力がなくなってきちゃったんですよね。もうびっくりしちゃって、縄跳び10回飛んだだけで、みたいな。感じで、これはちゃんと運動しないとダメだと思って、そこからね、縄跳びをね、頑張って、50回を4セット飛べるように、今めっちゃ頑張ってます。なので50回4セットだから合計200回ですね。1日200回縄跳びを飛べるように頑張っています。そう。でもなんか運動すると、なんかやっぱり体も疲れるし、なんかリセットされる、リフレッシュされる気分にもなるので、運動するってやっぱりいいなって思いました。そう、なんか最近運動するようになってから感じたんですけど、それまではなんかもう一日のこの体力をどうやってあんまり使わずに一日を過ごすかみたいな感じで過ごしていたんですけど、今は自分の体力のキャパも広げたいなと思って、縄跳びを飛んだりとか、ちょっと走ってみたりとか、ちょっと遠くまで散歩したりとかするように心がけています。皆さんは運動とかしてますか？どうかな？運動ね、もともとは私は本当に嫌いで、あんまり動きたくないんですけど、やっぱり最近本当体力がなくなってきちゃったので、焦って今頑張って毎日縄跳び飛んでます。はい、っていう感じです。今度私が、実際に飛んで使っている縄跳びも、商品紹介コーナーで紹介します。はい、っていう感じですね。はい。で、なので、最近は忙しくありつつも、毎日教科書を作ったり、日々毎日レッスンをしたりとか、日本語のコーチとしてレベルアップしたいと言ってくださっている私の生徒さん、先生たちですね。先生たちに向けて、もうできることを全力で日々毎日頑張っているという形になっています。はい。このポッドキャストもね、ちょっと今日は、テーマを決めずに喋ってしまって、あんまりいつもみたいにうまく話せてないかもしれないんですけど、これがリアルな、日本語、よりリアルな日本語かなと思いますので、はい。聞いていただけると嬉しいです。ちょっと今後ね、教科書についての進捗、こんなところを頑張ってますよとか、あと一部公開したりとか、皆さんにお届けできる形にしたいなと思っています。ぜひ皆さんからのこんな教科書が欲しいとか、こんなトレーニングができる教材が欲しいみたいなリクエストもね、コメントとかに書いてくれると、それに合わせた、カリキュラムを作ったりとか、そういったこともしていきたいなって思っているので、ぜひ今日本語を勉強していて、もっとこんな風に勉強できたらいいのになとか、こんなところをもっと伸ばしたいなって思ってることがあったら、ぜひコメントに書いてくれると嬉しいです。はい。基本的に私が作っている教科書はもう生徒さんのため、
これから日本語を勉強する学習者さんのためを思って作っている。その学習者さんがよりもっと日本語を自然に話せるようにもう考えて作っている教科書になっているので、ぜひ皆さんからのリクエストも聞けると、もっともっといい教科書になると思いますので、ぜひ教えてくれたら嬉しいです。ということで、今日もポッドキャストを聞きに来てくれてありがとうございました。それではまた次回のエピソードでお会いしましょう。またねー。